さあ続いてはこのコーナーです。金婚さんいらっしゃいです。はい、はい、さあこのコーナーはですね、月に一度結婚されて長い時間共に歩んでこられたベテラン夫婦をご紹介してまいります。はい、今月も本当にまた素敵なご夫婦に登場していただきますよ。さあそれでは参りましょう。はい、金婚さんいらっしゃい。それでは参りましょう。今回ご紹介する金婚さんはこちらのご夫婦です。非常町にお住まいの広瀬和弘さん、安子さんご夫妻です。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。ね、ひだりとんぺいさんじゃないですよね。いきなり違いますよね。ひだりさんご夫妻ではないですよね。じゃないです。広瀬さんでございます。広瀬さんでございますね。はい、はい、よろしくお願いいたします。さあそれではですね、改めまして、お二人は結婚何年目になられるんでしょうか。48年ですね。48年。もうすぐじゃああと2年で金婚式ということなんですね。お二人のその馴れ初めですね。はい、ちょっと教えていただけますか。もう忘れましたけどね。忘れました。そこをなんとかちょっと思い出していただいて。同じ職場っていうこと。同じ職場。うん、そうです。まあ、そんなお二人がじゃあなぜまずはそのお付き合い、この人が自分の調子にまず言って思いの丈を、はい、で私にその言われたっていうこと。え、どういうことですか。主人の調子、ああに可愛い子がいたんですけどと。そこちょっとご主人の口からちょっとご説明していただきましょうか。いや今よって役場行ったらめっちゃ可愛い子いてね。そんな軽いみたいな。みたいな感じですか。うん、まあそういうところですね。そしたらその上司の方がちょっと聞かせて、仲人まで。あ、仲人まで。そのお話を聞いた時奥様はどうだったんですか。まあ真面目そうな人なのでっていう程度でしたね。はい、おお、左とんぺいさんにも似てるし。いや、その頃あの坂井正樹って言ってたんですよ、痩せてて。坂井正樹さん、ま、だいぶ違いますね。はい、じゃあ、 あの幸せの結晶がこのお姿になったって感じですね。もっと太ってましたよ。それからじゃあまあデートを。デートって言っても、はい、自家用車があるわけでもないし、はい、バスで宮崎あたりに2回ぐらい行ったぐらいかな。宮崎市内ぐらい。はい、じゃあプロポーズはどんなプロポーズを。それはですね、プロポーズってないですね。プロポーズがない。ない。だって上司がもう結婚の話を持ってきたっていう。ああ、なるほど。まあね、50年近く前のその時代はもうそういう、そういう時代ですね。結婚前提にみたいな。昔はですね。まあじゃあ2回程度まあデートを重ねて、まあねキスとかもね。ああ、全然昔のことだし。また聞くんですか、それも。全然それもない。そんなこともなく。そんなこともなく、で手をつなぐとか。なしもなくで結婚ですか。そうですね。考えられないですね。考えられないかもしれないですね。ノーキスで。そうそしてこのお部屋に入って一番最初にやっぱり気づいたのが、ご家族の写真がすごくいっぱい飾ってらっしゃるんですよ。お子さんとやっぱお孫さんですかね。そうですね。もう本当にあの小さい、ね、子供さんが小さい時の写真から、うんうん、中にはその外国人の方もね写ってらっしゃったりとか、はい、僕の弟がカナダにおってですよね、いたんですよ去年。あ、これカナダに行かれた時に。中学校の孫を連れて帰った時に大失敗したね。あら、何があったんですか。そのメープルシロップとですよ、はい、向こうでよく使う洗剤ですよね、はい、あれが向こうにスーパーなくて帰った時にスタンドにあったんですわ、はい、それを手に持ちで持って行ったらもうそこで没収されて。メープルシロップと洗剤がだからほら、だからあの、ね、中に入ってる、まあ、容器に入ってる液体、そう、はい、容量が多かったですよね。ああ、まあでもそんなのちゃんと調べておかないとわからない。わからないですよね。蜂蜜はもうお土産で持って帰あげたい人がいたんですよ。もう大事にしてたの取り上げられたから、もうその乗務員の人に単語をこう書いて、こうだねこれね、向こう、向こうはあの携帯でちゃんとこう要約してくれて、はい、
それはやっぱ無理でしょうねって、やっぱ無理でしょう、机上弁かどうかはこの際多分関係なかったと。そしてまた羽田に着いて、その晩そこで一泊したわけですよ、そしていろんなとこ調べたけど売ってなかったんですよ。いや、さっきのイオンにあるって。それ知らない。お母さん、それはもう内緒にしておきましょう、それは。うん、だからあげられなかったということです。もうでも一番いい土産話かもしれませんね。 うまいこと言いますね。一本取りました、ね、お土産は持って帰れなかったけれども、いい土産話ができた。何かこうやりたいこととか、行きたい場所、もう一回行きたいなと思ってたけんですよ。今度こそメープルシロップ今度は失敗しないように、あの手荷物じゃなくてケースに、それだけがやっぱ心残り。お二人 その共通のまあご趣味とかは。共通はないですよね。ないです。それぞれご趣味は。僕はもう農業で働くばっかり。農作業、働き者でいらっしゃるんですね。奥様はちなみにご趣味というか。私はもう庭いじり。はいはいはい。ガーデニング。ガーデニング素敵なお庭ですもんね。私のパワースポットは庭です。庭いじり。社会です。考えてみたら一緒におる時間がこう少ないから今までこう思ったのかなというような気もするんですよ。やっぱりね、ずっと四六時中一緒にいたらね、あってもなくてもいいようなとこって空気存在って、空気のような存在って言うじゃないですか、でもそうじゃなくて、ないと絶対困るものが空気のような存在かなって思ってますね。普段周りにあるのに気がつくことはそんなにないけれども、でもやっぱり絶対的なものね。え、ご主人にとって奥様はどんな存在ですか。やっぱ怖い存在であります。怖い存在。意外な言葉が出てきましたけどね。怖いとは一体。まあ、普通の怖いじゃないけどですね、やっぱそういうふうにやっぱ怖いもんがないといかんちゅうじゃないですか。じゃあもう奥様がもう常に主導権を。そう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 。時々私仕返しをすることがあるんですよ。何ですか。仕返し。私がわからないか、あの意味は何って聞くでしょ。なんで俺がそんなこと知るかって言うんですよ。ほう。それはしょっちゅうでした、はい、だから今耳が遠くなって、テレビのこと聞くんですわ、今なんて言ったって時々教えるけど、あの時の仕返しだと思って教えないことが時々本当、あの時教えてもらんかったから教えないっていう時あります。ささやかな仕返し。そうそう、ささやかな私の仕返しです。これまで、50年間長い時間共に歩んでこられたそれぞれにですね、こう何か言葉を。僕はもうあと20年ぐらいは生きておられんじゃろけんですよ、そのままでまあよろしくお願いします。その言葉を受けて奥様。私は主人より先に私が死にたいなっていうのが、見とられながら死にたいのが私の夢です。ほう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 、優しいから、多分見てくれると思います。ご主人が亡くなったら奥様が一人ぼっちになっちゃいますもんね。ですね、一生行くわけない感慨ですね。まあでもこれからもまだまだお二人、ね、お元気で、そしてこの写真がまだまだこういっぱいね、そうですね、増えていくんではないかなと思いますけれども。で今回ご紹介しましたのは、紀城町にお住まいの広瀬和弘さん、安子さんご夫妻でございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、いやとってもね、最後本当素敵なお話でしたよね、もう本当にあの笑顔がですね、お二人の仲の良さを物語ってますよね、ほんわかとしたあの雰囲気。いや僕、奥様が旦那さんにその、もう見取ってほしいと、これは究極だと思いますよ、愛情のね。また優しいからっておっしゃってましたけどね。優しそうでしたね。どうでした、右さん。えあ、ごめんなさい、左さん。左さんじゃないです、僕は。
何ですか、夫婦の円満の秘訣で、うん、あんまいないことって言ったけど、うん、お互いにその長くいないことって言ったけど、うん、仲いいっていうのがすごいなと思いましたね。うん、はい、トナミ君とかまだね、まあ、未婚なわけですけど、はい、いかがですか、その48年、50年、金婚を目前にしてるわけですけど。これはもうリスペクトですね。完全にリスペクトですね。そうですよね、長い時間やっぱ共に過ごすってすごいことだと思うんですよね。そのお話、うん、もうほんの一部なんでしょ、はい、ご紹介してるの。いかがでした？はい、もういっぱいお話出てくるんですけれども、それぞれ趣味がありまして、はい、ご主人は農作業がご趣味なんですよ。で、ご主人が作った落花生を奥様が売るんですけれども、騎乗温泉ゆらら、うん、あ、はいはい、10月ぐらいになるそうなんですけども、はいはい、毎年売ってて好評ということなんですよ。そうですか、はい、売ってらっしゃる。売ってらっしゃるんです。もう本当働き者なんですとおっしゃってました。で、奥様は最後出てきましたけれども、ガーデニングですね、綺麗なお花があって、で本当にその取材した日なんですけれども、新聞に騎乗町は何もないところみたいな、それがまたいいところみたいな記事が出てたそうなんですね。はい、で、何もないけれども奥様はこの騎乗場が理想郷だと。ほう、うん、で、お庭は私のパワースポットですってお話されてたんですよ。で、これから年を取ってきたらもしかしたらこの地を離れなきゃいけなくなるかもしれないっていうのをちょっとね、寂しげに語ってらっしゃったのがちょっと、ね、印象的だったんですけれども、やっぱりあの地で2人でまた育んできたものがたくさんあると思うので、うん、うん、これからも仲良く2人で過ごしていただきたいなっていうのをすごく感じましたね。いや本当ですね。亜生君もね、うん、写真重ねてほしいって言ってましたね。はい、やっぱり亀散歩やってるから写真にすごい興味があるんだなと思いましたね。本当ですね。はい、亀散歩では写真全然撮らないのね、亜生君。すごいなと思いました。いや本当金婚さんはね、素敵な本当コーナーだなと感じました。広瀬ご夫妻、これからもね本当に笑顔を重ねてください。以上、金婚さんいらっしゃいのコーナーでした。さあ、 CM の後は今日のプレゼントのおさらいです。萩ちゃんの土産話の2人、めちゃくちゃなんかいいなと思いました。よく出たなと思いましたね。さすがです。土産話